プロテインっていうものがあるじゃないですか。はい、飲んでます。飲んでますか。はい、俺も毎日飲んでいる、うん、もう俺はプロテインが切れたら不安で不安でしょうがない感じなんでもう絶対に切らさないようにしている、うん、もう切れたら不安で不安でしょうがない。あー、プロテインがないって思って、ある意味中毒ですな。私もめっちゃストック持ってますよ。持ってる。もうそう、切らしてあかんで。そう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 。でな、今でこそな、うん、プロテイン割と認知されてきたやん。うん、なんかコンビニでもプロテインドリンクみたいなもんが出てきてさ、ありますね。で、女の人の中でもプロテイン飲む風潮になってきたやんけ。うんうんうん、だから今まだマシになってんのかもしれんけどな、うん、プロテインを誤解してる人やつって言うわ。もうやつや俺はプロテイン大好き人間やから、うん、プロテインを変な風に取られてるやつはもうやつ呼ばわりすることにするわ。もう人とかそんなじゃない。もうそんなプロテインをな、 あんまり言わんとこ、もうあんまり言わんとこハッスルしちゃった。ハッスルしたらなんかいらんこと言うてしまうから、やつでね、プロテインをな、誤解してるやつは、まずな、もう、イラッとすんねんな。そういうやつの発言聞いてると。まずよくあんのが、プロテインイコール薬物やと思ってるやつ。出会ったことないですか？まあ、出会ったことないからでしょは。まあ、出会った、もう実際に出会ったこともあるし、書き込みとか見ててももうそういうやつがおんねんか。だから、ドーピングってあるやんけ。筋肉増強剤、いわゆる、なんかドーピング禁止になってるやん、スポーツの界ではよ。オリンピックでもドーピングしてたら出場できませんとか、ロシアなんか丸ごと国ぐるみでドーピングしてるから、もうロシアっていう国としては出場できひんかったからな、この東京オリンピックでも。なんちゃらみたいな名前、別の名前で出てたやん、名前になってる、なんか忘れたけどよ。もうロシアとしては出れへんわけ。それだけドーピングは嫌われてんねんけど、プロテイン飲んでるとか言うたら、筋肉増強剤とか言うやつがおんねん、これが。おんのよ、マジで。お前の頭はノータルインかっていう話で。これ今聞いてる人の中にも、ひょっとしたらいるかもしれんけど、お前はノータルインや、あんまは。言ってやるわ。筋肉増強剤とプロテインは全く別物や。それが分かってないやつがおんねん、ほんま。今こうプロテインの認知度が上がってて、今でもいるかもしれんわ。筋肉増強剤はまあ主にステロイドやな。ステロイドっていう注射して、ホルモンの何働きを変えて、あれホルモンの働きやからな、筋肉ができるっていうのは。アナボリックステロイドっつって、ホルモンの働きを変えて筋肉ムッキムキにするわけ。ムッキムキになるらしいで、ステロイド打ったら。でも筋肉ムキムキになるだけやったら別にええねんけど、副作用がやばいねドーピングは。もういろいろあんねんけど、なんつうのかな、もう言ってもいいか、医学的な話やから言ってもいいか、抗がんってあるじゃん、男性の。だからもうホルモンいじるからおかしくなんねん、その辺が。抗がんがなんか縮まってなくなってる場合もあるのかな。で言ったらそういうなんか精子的なものもおかしくなって、生殖能力がなくなったりするね、副作用としてな。まあだからそういうホルモンをいじ、ホルモンの働きをいじるから、そういうやばいことが起こるわけ。それがドーピングやねんな。だからあかんわけ。なのにプロテインと混同してるやつがおんねん。プロテインが何かが分かってんねん。だから薬物や思ってんな、プロテインを。あのさあ、そういうやつに向けて言うけど、やつな、あくまでも。そういうおバカさんに向けて言うけど、プロテインって、Google とか、今スマホとか持ってるよね、最低でも。この動画を見てるということは、最低でもスマホ持ってるわけやん。検索あるよね、Google とか、なんかサファリだの、なんだの。その検索でプロテインって入れてみてください。何が出てくるか。タンパク質です。タンパク質、プロテインはタンパク質です。タンパク質何か分かってますか。はい、
じゃあ、弟子は分かってるやろ、そら、プロテイン飲んでんやからな。そのプロテインが薬物やと思っているおバカさんに言ってんねん。タンパク質は薬物ですか？あの、タンパク質って聞いたこともないとか言うのは相当おバカさんなんで、もう勉強し直してください。小学校の家庭科から勉強し直してください。タンパク質、まあ、何でも入ってるよね。肉、卵、牛乳、大豆、いろいろ入ってるよね。そういう食品に入っている成分がタンパク質や。三大栄養素のうちの一つや、タンパク質、脂肪、炭水化物ですよね。そのうちの三大っていうぐらいやから、タンパク質がなかったらやばいですわ。栄養として不足してるんですわ、タンパク質がなかったら。で、プロテインで売ってる場合、プロテインっていうのは直訳したらタンパク質なんやけど、そのいわゆるスポーツマンとか筋トレするとかいう人が飲んでるプロテインっていう、いわゆる粉状のやつな。あれは何かっつったら、牛乳とか、まあ、大豆とか、まあ、場合によっては卵とかから、そういう食品からタンパク質だけを取り出したものがプロテインのパウダーなんですよ。どこが薬物や、どこか薬物、どこか筋肉増強剤なんすか。でな、一例はそういうのを誤解しているおバカさんの一例を言っとくと、あるな、書き込みを見て、にちゃんかなんかの、それな、家族の揉め事的な書き込みやってん。それなんでプロテインが出てきたかっつったら、それある家族の旦那からの、父親からのな、まあ4人家族かなんかの、父親、母親、子供の4人家族やとして、旦那が投稿しとったんやけど、それ自分の嫁がネグレクトやと、子供の面倒を見いひんのやと、食べ物すらまともに作らへんねやと、それに困っているっていうような書き込みやって、で困ったから旦那が、旦那も料、まあ、仕事もしてるし、料理もあんま分からへんし、とりあえずでも子供に栄養を与えなあかんからプロテイン飲ましてるねんっていう書き込みやって、その書き込みを見て俺はな、おええ考えやなと思ったわけ。ええ考えや思わへん。そのタンパク質が不足しがちやし、多分なんちゅうの、糖分ばっかり与えるよりかはちゃんとプロテイン与えて栄養取った方がええやん、全然。おええ考えやな、こいつなかなか賢いなと思ってたら、そのスレッドの書き込みで、そんな子供にプロテインを飲ませるなんて、なんて父親だみたいな書き込みしとるやつがおんねん。はあ、ああ出た出たと、ああプロテインイコール薬物だと思っているおバカさんですねと思って、でやり取りしとんねん父親。いや父親を、いやプロテイン飲ませて別にええやんとか言ってんねんけど、そんなもんダメに決まってるでしょとか言ってるわけ、そのおバカさんは。あ、いや別に、いやこの子供にであろうが何であろうが誰が飲んでもプロテインなんて安全ですけどとか言ってんのに、おバカさんやからさ、そんなも危ないわよって、もう何ぼ言ってもわからへんわけ、頭が悪いから、っていうバカがな一定数いんね。今でも生き残ってると思うわ、そういうおバカさんはな。なので、プロテインのことを悪口言われたら俺はイラッとするという、プロテイン大好き人間やというお話ですわ。以上です。